皆さんこんにちは。初受験合格コースの学習法ということでお話しさせていただきたいと思います。担当はレックス専任講師の伊藤でございます。よろしくお願いいたします。初受験合格コースをお取りになった方、全てではないですけども大体の方が初めて受験される方だと思います。初めて受験されるにあたってですね、どのような順番で学習を進めていったらいいのかということもやはりですね、迷ってしまう方も多いのではないかと思いまして、このようなお話をさせていただきたいと思います。まず、順番ですね。それからどんなふうに学習したらいいのかということをかいつまんでお話しさせていただきたいと思います。まずですね、合格コース、初受験合格コースに含まれている中の知識獲得講座というものがあります。これ非常に大量のと言いますかね、分量が多いものになりますけども、タイトルが示しておりますように知識獲得ですから、まずそこの知識獲得講座の方で基礎的な知識ですね、を獲得習得してもらうという形になるんですが、その中でパート1からパート4までありますんでね、通常はパート1から始めるわけですけども、パート1から始めてください。通関試験の中は、通関業法、それから関税に関する法律というのが2科目目、それから3科目目、通関実務という科目になりますけども、2科目目のですね、関税に関わる知識、ここの獲得から始めるのが一番通関試験では合理的な学習方法になります。と言いますのはね、パート1の方はこれ関税法で、2科目目に関してはパート1とパート2に分かれているんですが、その中でもパート1の関税法だけを扱っている講座になりますけども、そちらの方は通関試験において一番基礎になる学習なんですね。定義から始まる。例えば輸出とは何か、輸入とは何かという定義から始まる。一般的に輸出とか輸入とかというような言葉で言われているものと、ちょっと通関試験の中の学習で使われている言葉の意味というのはちょっと異なってきちゃうんでね、まずはその通関試験において学習始めるにあたってですね、輸出とか輸入とかという、その定義から始めるという形になりますからね、入りやすいと思います。そしてこの関税法というのは、先ほども申し上げましたように、通関試験の中で基礎の基礎ですね、こういう位置づけになっておりますので、この基礎から始めるというのはもちろん、最も効率的になるわけですね。違う言い方をすると、その基礎があやふやであるとですね、後々関税にかかる法律というのを関税定律法という法律とか関税暫定措置法というような法律をやっていきます。そして最終的にはですね、通関試験の合否を分けると言われている3科目目の通関実務という科目が最後合否を分けるところなんで、最大の山場になってきますけども、その通関実務においてもですね、この関税法から始める学習をして基礎を固めていかないと非常に知識が理解しにくいという部分になってくるので、極めて重要なそのスタートですね、これは関税法からだというふうになってきます。他の法律にも影響してきちゃうということなので、この部分はですね、できるだけちょっと時間をかけていただいて、手を抜かないような形で、やっていただきたいというふうに思います。まず基礎作り、土台がしっかりしてないと後から出てくるものがね、非常にあやふやになってきますから注意してください。そしてこの関税法もですね、初めて学習されるとなかなかやはり分かりづらい部分があったりするんですが、テキストで言うと270ページぐらいのテキストね、これを読み込んでいかないといけないわけなんですけども、まず全部をね、理解、1回の学習で理解するというのは難しくなってきます。そういう意味ではですね、まず全体像、通関試験の中の基礎の基礎の学習ですけども、関税法というのが基礎になりますから、全体像をまず掴んでいただきたい。そうすることによってですね、
いろんな制度がその中で出てくるわけなんですが、その制度、それぞれの制度がどのように結びついて、どのような関係になっているかということがですね、全体像を通すと、分かってくる。一個一個見てると、もうバラバラに見えるような制度でもですね、一回全部をやって、全体を見てみると、それぞれの制度というのが、あ、いろいろなところで絡み合ってんだなということが分かってきます。従いまして一番最初の学習はですね、もう細かいところまで抑えなくて構いません。これはね、だいたい6割程度、理解できたらということで構わないと思います。そして、この知識獲得講座だけをね、ずっとやってるんではなくて、知識獲得講座というのはですね、章立てになってます。パート1でもパート2でも、パート3でもパート4でもですね、全部章立てになってまして、ある一つの制度をごとにですね、制度、章を分かれてくる。そうするとですね、全部一度に知識獲得講座、初めから最後までそれだけをやってるんではなくて、もう章ですね、で一章が終わったらもう一つの講座ありますね。知識獲得講座ではなくて過去問攻略講座というのがあるんですね。この過去問攻略講座の方もですね、知識獲得講座に合わせた形で同じような章が対応する章がですね、出てくるんですね。で、過去問攻略講座というふうになってますから、そこに収載されている問題というのは全て過去に出題された問題になっております。通貫試験においてはですね、過去に出題された問題というのは繰り返し繰り返し出題される傾向にあります。もう8割方ですね、論点も含めたら8割9割近くまでですね、過去に出題された問題が出題されてきますんで、演習問題としては過去問をやるのが一番効率的だというふうに言えます。そして先ほどの知識獲得講座一章ね、終わったら、章が終わったら、この過去問の攻略講座であるね、過去問攻略講座のそれに対応する問題、これを解いていただき、そうすると、6割程度の知識、理解で構わないというふうに先ほど申し上げましたけども、それが問題、過去問を解くことによってですね、その知識獲得講座で拾いきれてない、理解ちょっとしてなかったような細かい部分も含めてですけどもね、そういうものが見えてくる。そして出題傾向そのものも見えてきますんでね、この知識獲得講座と、過去問攻略講座、これを交互にやっていくという形が非常に効率的な学習になってまいります。そのような形でですね、パート1、パート2、パート1、パート2まではね、2科目目の関税にかかる法律及び、外為法なんかもありますけどね、2科目目に対応したもの、それからパート3は通関業法、それからパート4が通関実務というところのね、対応した知識獲得講座であり、過去問攻略講座になります。そういうような形でスタートしていただきたいんですが、同時にですね、貨物の分類の学習というのはあるんですが、これは通貫実務科目3科目目において、出題されている分野の知識になりますけれども、その貨物の分類の学習というのも同時並行的にですね、進めていただきたい、できるだけ早めにスタートしていただきたいと思います。じゃあ貨物の分類というのは何かというと、輸出したり輸入したりする貨物、いろんな貨物がありますけれども、これを貨物をですね、どうやって分けるのか、どのような分け方をするのかというと、これは番号で分ける形なんですね。9桁の番号ですね、最終的には9桁の番号で分けていくんですが、その大元になるのは2桁の類というもので、そのグループですね、1類から97類という類が、グループで分かれているんですが、例えば第1類であれば動物、第2類であればその動物の肉、それから第3類であれば、魚関係ね、甲殻類とか魚とか甲殻類、軟体類、イカとかエビとか、7類になると野菜とか、8類は果物というようなことで、やはり97個もありますんでね、大きなグループといってもなかなか覚えるの大変です。そしてその中に、例えば7類の中に何が入るのか、
というような問題をですね、解決していかないといけない。どういうような類があるのかということをまず、覚えないといけませんし、その中にはどのような特徴的な貨物があるのかというのを覚えないといけないということで、1類から97類まで、の品物ですね、それを覚えないといけないというと、試験前ではとてもじゃないけど間に合わないんですね。そういうことで、少しずつ構わないんです。1日のうち、10分でも15分でもいい、そのぐらいで学習効果が上がりますので、できるだけ早めにスタートしていただいてですね、気楽に、できればですね、面白いと言いますか、楽しみながら覚えるといった感じがね、初めはちょっときついですけども、少しやっていくと、なかなか面白い学習だなというふうに思えるとね、これはもう締めたもので、初めから焦らないでやるということがね、一番その効果が上がりますので、できるだけ暗記の時間というのも必要になってくるんでね、できるだけ早めにスタートしていただきたいと思います。継続的に本試験までね、その貨物の分類、この品物は第何類に入るのかなんていうことをね、勉強しないといけないんですけどね、そのような形でスタートを切っていただきたい。そして、知識獲得講座と過去問攻略講座ね、これの繰り返しによって学習していっていただいて、3月ぐらいからスタートする方であれば、できればその知識獲得講座とね、過去問攻略講座、1回ぐらいね、一回りぐらいですけども、ゴールデンウィークぐらいをね、目処にして、1回完成していただきたい。それから参加、ゴールデンウィーク明けになるとですね、まだまだ本試験本番まで少しありますけども、ここの部分に関してまして、ゴールデンウィーク明けになったらそろそろですね、先ほども少し申し上げましたけども、通関試験の合格の、合格をね、分ける分岐点である通関実務科目、ここに力を入れていかないといけません。ですからは軸足をですね、そちらの方に、通関実務科目の方に移していくということですね。先ほども知識獲得講座と過去問攻略講座パート4のところ、通関実務というふうにね、申し上げまして、もちろんそれが必要なんですけれども、実は知識獲得講座と過去問攻略講座の通関実務科目の部分だけでは本試験ではちょっと、心もたない、それだけではなかなか受かるのは難しいということで、この初試験合格コースの中では、通関実務対策講座というものをね、別途設けております。通関実務だけにね、特化した講座ですね、これも含まれておりますね。それらに関しましてはね、ゴールデンウィーク明けからそろそろ軸足を移していくという形、そちらの方を重点的にやっていく。もちろん1科目目の通関業法とか2科目目の関税に関する法律等もね、少しずつやっていかないと忘れちゃいますからね、そこに混ぜていくわけなんですけれども、本試験に向かえば向かうほど通関実務科目に対応した通関実務対策講座ですね、こちらの方を中心にやっていっていただければというふうに思います。この通関実務対策講座というのは、先ほど貨物の分類というふうに申し上げましたけれども、これも通関実務対策講座の一つです。これは早めにやっていただかないと、非常に覚えるのが膨大なものがあるので、早めにやってくださいと申し上げました。それ以外にも2つあります。申告書ですね、対策講座の、通関実務対策講座の申告書編というのと、計算編と。いうのがあって、これは別途講座が分かれておりますけどもね、それらに関しまして、非常に、その受験される方は、苦しむ部分になりますんでね、ゴールデンウィーク明けからは通関実務対策講座の申告書編と計算編ね、こちらの方に、演習問題になりますけども、そちらの方を中心に、学習を、変換していっていただきたいいうふうに思います。申告書に関しましてはね、先ほどの貨物の分類というものが関わってきます。この貨物がどこに入るのかというのを
実効関税率表とか、輸出統計品目表という別冊がありましてね、その表に従ってその表から番号を選び出すという作業をするんですけれども、それを演習問題繰り返し繰り返してやっていただきたい。その時にはなぜそこに分類されるのかということをしっかりと理解と、して、そういうような意識を持ってやっていただきたい。2回目3回目になるとですね、答えを覚えちゃうということがあるかも分かりませんけれども、その2回目3回目もやはりなぜこの貨物はこの番号に行くのかということをしっかりと理解して、そういうような意識づけをしながら学習してください。それから計算編というものがあります。計算編の中には課税価格の計算というものが中に含まれてますけれども、この課税価格の計算の知識というのは極めて重要なポイントになってくる。通関実務科目だけではなくてですね、2科目目の関税法にも影響してくるようなもので、通関実務科目だけにおいてもですね、30点満点のうち10点ぐらいに影響してくるものになりますから、この通関実務対策講座計算編というのもですね、よりこの掘り下げた学習ですね、全てもう覚えきてしまうぐらいな理解の上でですね、覚えてしまうような学習、こういうような形でねやっていただきたいと思います。今お話ししました、段取りとか、を含めて、それから、皆さんのお手元にあります、スケジュール冊子というのがありますけれども、そのスケジュール冊子には配信日ですね、ウェブであれば配信日、DVD あるいはテキストに関しましては発送日になりますけれども、それぞれ講座によって違ってきます。そのスケジュール表をですね、一つの目安にしていただきたいと思いますけれども、今私がお話ししました段取り、それからそのスケジュール冊子にある配信あるいは発送日のスケジュールですね、これを組み合わせて10月の第1週に行われるであろう本試験、これに向けてですね、しっかりとした計画をね立ててください。だらだらと行き当たりばったりでやるんではなくて、できるだけしっかりとした計画を立てて、それにのっとってね、学習をしていっていただきたいと思います。ではしっかりとした計画を立て、通関試験合格を目指してね、頑張ってください。はい、お疲れ様でした。